あとビズスパーク、今日もこういう、多分お手元に本出てると思うんです。この中にも入ってますけれども、ベンチャーの会社で、開発やりたいとなった時にやっぱり開発環境ってすごくお金かかると思うんですけど、そういったものを無償で使わせてもらえるなということですね。あとイノベーションセンター、これは私はあまり使ったことないんですけど、いろいろな、テスト環境とかそういうものが各地域にございますので、それを使って有効に、製品開発に役立てる。そしてあとこの、次がテックエドディベロッパーカンファレンスその他なんですけれども、テクノロジーカンファレンスですね。これ非常に重要です。やっぱり地方だからといって出ていかないというわけにいかないと私は思います。ここにこそ投資してちゃんと知識を得て、中央の人たちと対等にちゃんと仕事のできるところをすると、私は投資どころはここかなという感じですね。であと各営業所で開催されている勉強会、これ私は残念ながら札幌には行けないんですね。東京来た方が早いので東京の方に来ちゃいますけれども、札幌の方の、方でもいろいろやられてます。頑張ってやってらっしゃいます。そういう勉強会に出られるといいのかなと。でもう一つ、最後にある MVP アワードですね。この中にも何名かの MVP の方いらっしゃると思うんですが、MVP っていうアワードをいただくと何ができるかっていうと、最新情報がまず聞けますよと。それと、日本各国の各地域のですね、つわものの人たちと情報交換ができます。もう一つ、マイクロソフトの製品にイチャモンをつけてですね、製品の使用を、自分のいい方の方に持ち込むといったような権利ももらえます。ですので、これはノミネーション制なので、我こそはと思う方がいらっしゃいましたら、ぜひこの MVP アワード、これマイクロソフトさんのホームページからノミネーションできるようになってますので、ぜひチャレンジしてみられるといいのではないかというふうに思います。というところで、大体15分ぐらいでパッパッパッとちょっと話したんですけども、あんまり話ばっかりしててですね、やるのもあれなんですが、最後に、私たちが思っている、これが、極意ですね。ウィンウィンじゃなくてウィンウィンウィンですね。これが私たちの極意として、あります。これ先ほど吉田さんの方でお話になった多分最後の方に互恵っていう言葉が出てたことと同じことだと思うんですが、当社のウィンっていうのは当社の製品サービスが売れることですし、顧客のウィンっていうのは低価格で高品質なサービス製品が得られることでしょうし、マイクロソフトさんのウィンっていうのはライセンスが出ることだと思うんですね。でこれをお互いが考えられる、例えばこの場合でいくとマイクロソフトさんと当社ですね、もしくは、当社と協業パートナーさん、マイクロソフトさんのところに協業パートナーさんと呼び換えていただいてもいいと思います。そういったところのウィンを考えていければ多分、こういうビジネスっていうのはうまく回るんじゃないかな。要は自社だけが俺が俺がとか私が私がっていうことで走ってしまうと多分、こういうふうな、ビジネスの場合バランスが悪くなってしまう可能性があるので、ご注意してあった方がいいんじゃないかなというふうに私は個人的に思います。というところで、あと残りですね、塩梅のいいところまでちょっと当社がどんなことでそういうならビジオでやっているかっていうところをご紹介できればと思います。今日はここに本当はデモの内容を書いてたんですけど、ちょっと消しました。どんなデモができるかちょっと分からなかったので、ちょっと時間が許す限りちょっとやりたいと思います。今からお見せするのはですね、とりあえずまず、当社で今出している商品で、ビジオの、アドインですね。でどんなものか。今これちょっとクラウドの画面になってるんですけど、今ちょっとこっちでビジオ立ち上げてます。今からお見せするのは、最新のビジオですね。ビジオ2010、今年発売されたばかりのものです。それ上で動いているアドインです。でアドインっていうのをちょっとわからないかもしれないのでちょっと説明いたしますと、マイクロソフトさんの場合こういうオフィス製品とかですね、そういったものは、自分で機能を拡張するファンクションを持ってるんですね。その機能拡張ファンクションを使って私たちがビジオにない機能を追加しています。なのでマイクロソフトさんにとってはこのない機能を使いたいためにビジオが
必要なわけですね。私たちはビジョン上で動くんでビジョンが必要なんです。ですからマイクロソフトさんのライセンスと私たちのライセンスが売れるっていう仕組みで、それをお願いしてマイクロソフトさんに協力をいただいていろいろなお客様を紹介していただくといったような形になるんですけども、これ何やれるものかっていうと、これビジオで書いた、オフィスレイアウト図面ですね。これビジオ .jp っていう先ほどのサイトでこの家具付けフリーでダウンロードできるんですね。これ全部タダで、ダウンロードしてます。でそれで書いたオフィスレイアウトなんですけども、ビジオってこのままなんですね。2次元のレイアウトまで書けるそうなんですね。ですけどやっぱりお客様の方にこれ、例えば家具メーカーさんとか営業の方に、提案で持っていくんですけども、そうなった時にやっぱり3次元で見たいねって言われるんですよ。ですけどビジオにはその機能がついてなくてですね、アメリカに行った時にもちょっと聞いてみたんですけど、やる気はないとマイクロソフトさんおっしゃったので、それじゃ作ろうということで、これに3次元の機能を追加するっていうのを当社でアドインで作りました。で今からちょっとそれをお見せしたいと思います。このアドインっていうところでですね、当社もこれでなんかやってますよね。こっちに画面が出てて、多分これそっちに映ると思います。要はこのレイアウト図がこんな感じになるんですね。今やらせでもなんでもなく、ここで今自動変換させました。で実際はビジョンには3次元データ持ってないので、データベースで3次元持たせるの頂点データだけ持たせて、それから自動的にこの3次元データを構成しています。で構成したやり方は何かっていうと、多分 IT ベンチャーの方たちが多いと思うので、技術的なお話をしてしまいますと、ドットネットフレームワークの 3.0 という以降とかについている Windows プレゼンテーションファウンデーションですね。あれを使った、ものです。ですからこれ XAML っていう XML で全部書かれてるんですね。実はWPF の中には XAML3D っていう3次元スキーマが実装されてまして、残念ながらマイクロソフトさんのツールではその XAML3D を生成することはできないはずです。エクスプレッションブレンドであるとか Visual Studio では3次元というのは外部からインポートして使うというふうになってますので、私どもの方ではそれをビジオから作るといったような形を、のアプローチを取りました。でこれ本当3次元かっていうと本当3次元なんですね。マウスでこうやるとこれで3次元だと分かるんですけど、これ全部 XML で書けるんですね。この辺はやっぱりマイクロソフトさんのアーキテクチャの凄さっていうのをまざまざと、感じるんですけど、私たちは XML を書いただけです。でその XML を書けばここまでの生成ができて、ビューアーは作らないといけないんですけども、このビューアー自体は、当社の方から今フリーでダウンロードしてますので、見るだけであればそのビューアーで見れます。でこれ自体も、WPF っていう、プレゼンテーションファウンデーションで作っているんです。でこれだけじゃないんですね。これをやってたらですね、やっぱり皆さんお客様の方から言われるのは、ウォークスルーって言ってカメラでちょっと歩かせたいっていうですね、なかなか贅沢なお話をお客様がされるんですけど、それじゃあビジョンの図形で作っちゃえって言って、これビジョンのただの線です。線で書いてあるんですね。ちょっとこれやめちゃいましょうか。それで、ビジョン線を書きます。ビジョンにはこれだけ書くものがあるんですけど、例えばこれでこう線を書いて、これをウォークスルーですね、ウォークスルーの設定ということで、設定します。そうするとこの通りにカメラが動いてくれるんですね。じゃあこれでもう一回変換してみます。じゃあやってます。大丈夫。そうすると、今度はその XAML って言われているものには、アニメーションって言われてストーリーボードっていうアニメーション設定できるものがあるので、カメラ自体を動かしてしまう。それでアニメーションさせれば動いたように見えるんじゃないかって言って作ったんですね。ちょっと動かしてみたいと思います。これボタンで再生ボタンを押してこうやると今のカメラのと曲線の通りに動いてでこういったことを、ビジオからでもできちゃいますよっていうのが私たちが作っているアドインです。でこの時にそれはどうやって作っていったのかっていうと、先ほどのことが重要になってきます。例えばテックエドであるとかカンファレンスですね、そういったところで情報収集しないとそう簡単には分かんないところが多いわけですよ。
で直接例えばマイクロソフトのエヴァンジェリストって言われてるかなりマニアックな切れた方たちがたくさんいらっしゃるので、そういった人たちを捕まえてですね、どうやってができるのということを聞いたり、もしくはこのビジョンのことであればそのビジョンの開発チームの人たちと直接お話をさせていただいて、こういう実装って可能かなといったようなことを伺うというチャンスもございます。ですので、パートナープログラムとかですね、そういったものをアグレッシブに使うことによって自分たちで作っているこれパッケージソフトの質っていうのを上げていくことが可能だと思いますね。ただ単に自社の中でぐるぐる回して作るだけじゃなくて、やっぱりエキスパートの人たちがいればそういう人たちからの情報を得て自分たちの、糧にしていくといったようなやり方がありじゃないかというふうに思います。でこれちょっとクラウドではないので今日のテーマとはちょっと外れているので、ちょっとクラウドチックなものを一つお見せしたいと思います。